疲れ様です。あ、びっくりした。全然気づかなかったです。その場所にいるのか、すごく厳しいな。厳しいですね。今、軽音が厳しかったよね。綺麗になってますって、全然綺麗じゃないです。あ、本当ですか？いや、あれかもしれない。あ、いけるじゃんと思って、全然いけなかった。去年の5月ぶりですね。一回来たんだけどね、来たっていうか、大雨の。はいはい。ハンマーがなくなった。ハンマーっていうか、自分のやつね。あ、本当ですか？なんですか？これ。やばい。コンテナを持ってきた。あ、すごい。すごいですね。今日ね、焚き火は一応するけど、はい。調理はしません。あ、そうなんですか。ガスではね、洗い物が大変で、ああ。そこまで手慣れてない。その前に。まだあります松ぼっくりありますか？使ってないよ。これだけだと焚き付けばっかりだ。焚き付けばっかりだがなくなると困るから、取ってるんだけど、結局、神戸に買いに行こうと思って。売ってなくてね、売ってなかったですね。たまたま買いに行くようなことを。
先輩、お疲れ様です。はい、お疲れ様です。どうも。どうぞ。あそのためにキャンプしてるんですね。ですね。ソロだと美味しいでしょうね。気遣いしなくてもいいし、自分のやりたいスタイルでずっとできるしね。そうなんですよ。スモークは体の中でね。まあそうですね。前に近づいて焼いて、串が焼けて落ちたっていうことあります。よかったらこれ。試しにストリートビューを見せたらね、よく分かっててさ、すごい。あれ、すごい酔っ払ってます。ちょっと汚れてんで。でもちゃんと火通ってました。あるあるある。昔からある。昔からあります。はい。あそこのおいちゃんは、ここの場所を紹介してくれた人です。そうなんですよ。大きいの。そろそろ電気を消そうかと思います。この綺麗なんですよ。